で、私のこの、なんだっけ、高結びとかいる中で、怒ってる中で、私に怒ってるんじゃなくて、私の中で怒ってるのがいる。何に怒ってるんだろうってことで、またね、綾瀬誠治さんのやつが一番信じることできるから、綾瀬誠治さんの本を見ろってやつで、バーっともうね、読むんじゃなくても、バーっとめくりながら、バーっとチェンジしながら、ページをチェンジしながら。んで、なんか引っかかるところあるかな、高結びに書いてるとこあるかなってやつで、で、チェンジ、ページをチェンジしまくっていると、私の中で急になんか怒ってた若い男がここだって言ってね、行った瞬間いなくなったんですよ。で、何、ここが、で、何、ここがが何なのってやつで、ここがが何なのってやつで、で、私が喋ったりする中のが、それを調べるっていうから。で、これを調べてどうなるの？なんか、この変な嫌なみたいな。昔からなんかそのね、ことって嫌だったんですよ。なんか気持ち悪いなっていうか、なんか嫌だなってやつで。なんか魅力がないなってやつで思ってたのがあって、興味ない感じで生きていこうと思ってたんですけど、それを見ないといけないのってやつで、まあ、見てもいいかで、見てみると、じゃなくて、その対象が何だったかっていうと、ヤマトタケルの巫女と、ヤマトタケルについてで、ヤマトタケルについて、なんだろう、ヤマトって日本なのってやつで思ってて、日本ぐらいしかわかんないけど。で、調べると、天皇の子供だったんだって。あれ、私と被ってるな。ってやつで。で、父親に、天皇の父親に、ヤマトタケルがなんか乱暴な存在だったから、殺そうとしたんでしたっけ。で、西の方へ戦いに行かして、勝ってしまったから、戦いに行かして殺そうとしたのに、ヤマトタケルが勝ってしまったから、また戻ってきて別のところに向かわせて、で、最終的になんか三重県で死んだんでしたっけ。ね、そういう話のやつで。で、高結びもね、調べると、インターネットで調べると、どっかのところのを、アムテラスと一緒になんかいて、どっかのところを、なんかの鳥に、様子を見させに向かわしたってやつの話があって、様子を生かしたけど、様子、その鳥が、なんか気味が悪いからってやつで、様子、行った先の男の存在によって殺されたって。鳥が殺されたっていうことを言っていて、で、鳥が、なんだろう。話を読んでください。で、高結びのやつ、その男がなんかね、鳥を殺すときに矢を放ったのか、それが高結びのところまで来て、矢を放った存在が悪だったら、その矢放った存在のところに、この矢が行くように、行くみたいな感じで、行くようになるみたいな感じのことを思ったのか言ったのかのやつで、それが矢を放った存在のところまで行って、矢を放った存在が死んだってやつの。で、高結びはそうやって殺したってやつのね、悪いことをした。鳥は何も悪いことしてないのに殺したからってやつで殺したっていう、その殺した存在を殺したってやつ。そういうことをやる存在だから、で、私に、とかね、他の、まあ、霊霊障、唾液を出させるって言いましたか。これね、唾液を出させるだけじゃなくて、私はヤマトタケルの御事のやつを、ヤマトタケルの御事の文字を見た瞬間に若い男が出て行ったと言いましたが、出て行ったら、もう怒ってるとかのね、生きていくのを死のうとするとかもいなくなって、思いのもなく、あれ？私にも思いのいたのっていう、このね、思いのが元からいたっていう、生まれた時からいた思いっていうのが、私以外の人では
ちゃんとは言ってなかったんですけど、そういう人は、そういう例は前世の例かなと思ってたんですね。で、多分ね、自殺したのが多いだと思うんです。で、自殺した、その次にもう一個あるんですけど、自殺したのはね、超エネルギー濃いんですよ。で、そこまで濃くないのが、殺された方の人だと思うんです。殺された。が殺された方、殺された例。で、私にも、自殺したのか殺された例いたんだなって、それがあの男だった。あの男が、ヤマトタケル本人だったのか、ヤマトタケルに関わる存在なのかはわからないですが、とりあえずそれだったんで、それがいて許さないから、それがいて、それを許さない、高結びが許さないからで、ずっと霊障になってたんだな。で、これが来たのが、高結びとか来たのが、勘三郎が死んでからなので、で、勘三郎をね、中村勘三郎を今ね、見るとね、生きてた時のを見るとね、高結びのね、まあ、神社の周りにあるね、シルバーのが濃かった。勘九郎の頃もね、30代くらいになるとそこまでじゃないんですけど、40代くらいになると、ね、濃くなってた。だから、生前高結び関わってたんだな。高結びの神社にでも行ってたのかな。どっから関わってたかはわかんないです。でも、勘三郎も、その黒い男いたのでね、勘三郎のはね、とても性格悪いんですよ。なんかね、山賊とかそういう感じの心してるんです。私のはね、まだいい心だったんですけど、なんか正義感とかね、そういうのを持ってってやつ、勘三郎のただの悪って感じのね。だから勘三郎も、さんも、高結びにね、嫌に思われて、で死んだのかもしれない。違うかね。で、私の中で動画で言っているババアと言ってますが、このババアに、っていうのも、そのヤマトタケルの御事を調べることによって、ヤマトタケルの話が私の奥底でね、ずっとなんか思ってたのと同じだなと思うのがあって、10代ぐらいの頃ですね、私が、あるね、土地に行った瞬間に、そういう考えになって、そのね、土地で入ってきたんじゃないかなと思うんですが、私の、ヤマトタケルってやつが、もしかしたら私が生まれたからではなくて、その土地に行った瞬間、私に入ってきたんじゃないかなと思うんです。その土地に行った瞬間に、なんかね、戦わなきゃいけないって常に思ったんです。ちょっとね、過疎地だったんで、山ではないんですけど、山のふもとみたいなとこを通ると、戦わなきゃいけないとかのやつで、あと、山ってなんか野良犬とかいる感じある、まあ、あるじゃないですか。だから、野良犬が襲いかかってくるかもしれないから、どうやって戦うかとか、そういうことをね、考えるようになったんですね。それが私なくて、そういう考えるのが入ってきたからってなってたんだなって。で、それがヤマトタケルの御事だったのか、ヤマトタケルだったのか、私にいるのか、それと全く同じような感じだったのか、それとも私にいたのか、その、そんなのか。と、あとはですね、こみ上げるとかあって、漫画とかで、一人ずつね、主人公の周りの戦友みたいなのが死んでいくってやつの、なんだろう、昔のやつでセーラームーンですよね。セーラームーンの一番初めのやつで、みんなが死んでいくやつの、仲間が一人ずつ戦って一人ずつ死んでいくってやつ。これね、ものすごく込み上げるのがあったんですよね。胸の奥底で。あと、幽遊白書も好きだったんですけど、幽遊白書もね、一人ずつ戦って、全員まとまって、じゃなくて一人ずつ戦って一人ずつ死んでいくなのか、死んでないのもあったかもしれないですけど、幽遊白書は。
とりあえずね、死ぬっていうのがなんかキーワードで、一人ずつ戦って戦いの中で死んでいくっていうのがとても込み上げるんですね。で、それが私の前世だったんだろうなんかと思ってたんですけど、で、そういうやつでヤマトタケルのやつを調べると、ヤマトタケルの、妻ですね、妻がヤマトタケルが向かった先で海をね渡る時で、海が荒れるから、海、神によって海が荒れる状態になってて、その神を治めるために海に入ってね、ヤマトタケルの妻が海に入って海を静かに沈めたみたいなやつ、静かにしたみたいなやつの話を読んで、で、そのヤマトタケルの妻ですね、乙橘姫でしたっけ。昔からなんかね、橘って名前の人嫌だなって思わせるのがあって、なんだろうって思ってたのあったんですけど、これだったんだって。で、乙橘姫の神社を見ると、霊的エネルギーが私が言っているババアにそっくり、ババアが結構いるんですけど、ババアのエネルギーそっくりでした。で、このババアは中村勘三郎が生きてた頃は中村勘三郎にもいたんですけど、中村勘三郎が死んでから初めに来て、なんで殺したんだって言ってた高い存在はね、高結びなのかそれより高いやつなのかちょっと分かんないんですけど、なんで私になんで殺したんだって言ったのはちょっと分かんないんですけど、とりあえず私の人生でそういうの中でね、やつで。で、それでなんかずーっとずーっと何回も生まれ変わって、で、私は戦いの中で死んでいくっていうのを言いましたが、生まれ変わってもなんかそういう戦いの中であって、で、土曜日に行ったやつの最終的になんか自殺するんじゃないけど、うまくやることができないから、解決ができないからってやつで、で、死のうとさすのが自殺させてか、自殺させてか死んでか、で、の中でね、紙結びに毎回ね、それはさせないみたいな、その流れじゃないみたいな言われながらね、でも死んでったんだろうなって。で、それを繰り返してから今回も流れを変えるためでこの高いのか、さらに高いのとか来てんのかなってやつね、思いましたね。